ショップもそう、井上です。今回はゴールドステージの公式オーダーの投手グラブ。こちらの修理とアップとなります。全レース交換、そしてグリス、ゴムのりの交換、させていただきました。レースの方は同色の、イエロー系ですね、にて、交換させていただいております。もともと柔らかいグラブっていう形で、オーダーの新投手のですね、イエロー系に、変えさせていただいております。そして中でですね、確認しましたゴムのりだけ、すいません、グリスだけではなくてゴムのりも、なくなっていて、当て側の方がですね、ペラペラしていた状態なので、2つともですね、取り除いて、入れ替えております。そして、ウェブの下のところもですね、ちょこっと、ほつれつつあったので、くるっと回させていただきました。そして、クリーニングとメンテナンスの方させていただいて、だいぶですね、こちらの型の方もですね、良くなったかなと感じております。そして、安心してお使いできるグラブとなっております。こちらのグラブにて、ぜひですね、怪我なく楽しく野球の方をしていただければと思います。ではこちら以上です。ありがとうございました。